排雑音とかラ音とか複雑音とか種類多すぎます。肺の雑音って本当に複雑な呼び方しますよね。音というのはドイツ語読みの複雑音を日本でラッセル音と呼んでたことからラ音と呼ばれるようになりました。そもそも肺の雑音を複雑音と勘違いしている人も多いんじゃないでしょうか。複雑音の由来は呼吸の音にプラスして音が聞こえるという意味で、簡単に言うとメインディッシュの呼吸音にサイドメニューとして追加した雑音という意味で複雑音という言葉なんです。この複雑音を肺雑音プラスなどと表現するのはやめましょう。複雑音でも水泡音や連発音など種類があるので、アセスメントのために水泡音プラスや連発音プラスなどと記載しましょう。ちなみに学生の時になぜか信じていた和音の由来はコメント欄から。皆さん言葉の由来知ってましたか？なんかいい聴診器買いたくなってきた。